ITIP プラットフォームケイロスのチュートリアルビデオをご覧いただきありがとうございます。この度ケイロスソフトウェアバージョン 1.1 をリリースしました。今回のバージョンではラムプレイヤー、クリッププレイヤーの再生でプレイリストが使えるようになりました。ケイロスには非圧縮動画を再生するラムプレイヤーと圧縮動画を再生するクリッププレイヤー、2つの動画プレイヤーが搭載されています。これまでのバージョンでは1つの動画ファイルを繰り返し再生するだけでしたが、新たに複数の動画ファイルの再生の順番を設定しループ再生ができるようになりました。今回プレイリストに対応したことでプレイヤーの用途が大きく広がります。では実際にプレイリストを操作してみましょう。こちらがクリッププレイヤーの画面です。上側に2チャンネル分のプレイヤー、下側に素材リストが並ぶ基本的なレイアウトは従来と変わっていません。右側に新しく追加されたパネルがプレイリストです。こちらにクリップをドラッグ&ドロップすることでプレイリストに登録します。プレイヤー部分とプレイリスト部分、それぞれにループボタンがあります。プレイヤーのループ再生、プレイリストのループ再生を制御するボタンですが、両方のボタンをオンにした場合はプレイヤーのループが優先されます。このボタンはタリー連動再生のオンオフボタンです。オンにすると映像の切り替えと同時に再生がスタートします。プレイリストと組み合わせることで複数のクリップを連続再生するなどプレイヤーの用途が広がります。クリップの再生順はプレイリスト内で簡単に変更できますので、イベントなど本番直前のクリップ差し替えにも柔軟に対応できます。ご覧いただいたようにプレイリストの実装でラムプレイヤーとクリッププレイヤーの用途が大きく広がりました。進化し続けるケイロスにどうぞご期待ください。ケイロスのさまざまな機能や使い方をご紹介するチュートリアルビデオを公開しています。こちらの URL でご覧ください。Panasonic